これはこのところこれ。距離があるから遅くなってくるですね。なんかここがちょっとたまたまの濃いなんかちょっと。なんかちっちゃいと分かりづらいんですね。でこう並べてくると女の子がついたりなんかすると、ちょっと距離が違うとやっぱこの子女の子かなみたいな。この終わり時っていうのはいつなんですかね。出なくなる。出なくなるまでいただけるんですね。でもまあある程度できたら。はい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 。この今の叩くのはどれくらい1ヶ月とか2ヶ月？トイレ。自分でトイレに行くんですよ。あ、そうなんですね。それまではちょっとこうおっと立ち上げないといけないけど、多分、みんなでうじゃうじゃしてると、うじゃうじゃしながらここに触っちゃうから刺激されてこの子多分もうほとんど出ないから出ちゃったんですね。これでか？こっちがやつだ。してるね。飲むね。ね。尻尾をなんかよくさ、親猫がチュパチュパしてさ、やってあげるとまっすぐになるみたいなこと
するじゃん。関係ないのかな。何でもいいか。子たち、うんこするぞ。寝ないで。しないで。ね。はい、うんこ。さあ、うんこするんです。おむすみたいにして。なんか、こう、親指と、そう。これ、やってるかわかんないよ。出てる。落ちてない。はい。そう、うちに残ると。うちに残るかやったね。やったん。8割取っちゃってる。した方がいいのかな。さっき濡らしたでしょ。出ない。はい。8割。8割なのかな。なのかな。ここにしてもらって、4サイズは、白が結構多めな状態になりますね。1個だけちょっと、バラバラになってで、お腹の方向ってみてください。ウォーキングする？ラップウォークする？まだね、大きいやつですが、中心的な、こんな感じ。あら、かわいい。はい。以上。美味しかった。YouTube だね、うち。ね。どうして？
なりました。この家から出てきますって。誰で？それじゃん。これが好きな人ね。ね。はい。意外とおとなしいね。ああ。もう最初の時以来なんじゃないかな、みんな。ね、一緒になったの。どこ行く？匂いでわかるね、みんな。最後、今日でね、会えないから、一生。顔が全然見えませんが、みんなにお別れを言って、ね。なんかね、あったかいね。多分最初はね、こうやってなんかあそこ見せちゃうから、遊んでるね。こういうの見るとね、なんかバラバラになっちゃうのもかわいそうだななんて思うけど、まあ一人っ子もね多分中にはいるだろうし、一人っ子っていないのかな、いないか。ビギになっちゃう場合は、お姫様。でかいね、てかおさん。かわいいね。べっぴんさんね。じゃあ匂い分かるのみたいな。分かんないっしょ、何にも。戻す？そうか。